ご利用のお客様は、どうぞお早めに、3号車1階ラウンジ内、観光までお越しくださいませ。また、本日はご利用いただきまして、誠にありがとうございました。
車はあと3分ほどで大見沢に停まります。この道は左側4番線に到着いたします。お降りのお客様は大須の方がございますようお支度としてお待ちください。大見沢市は広大な石狩平野の中心地し、古くから交通の要衝として発展しました。北海道有数の稲作の地でもあり、緑あふれる田園風景も魅力の一つとなっております。かつて大見沢は万能競馬の開催された時にはまさかの僕この足の到着でございます事故も乗り物の4番ホームには別々のマトロさんが設けています。今後活躍する万能競馬は現在お手のみで開催されています。それでは由美さんからのおめでとう列車をお送りいたします。江戸中江別まで各駅に止まり、江別を伸ばすと札幌、大朝、西部石、札幌の順に止まります。区間快速石狩ライナー池田行き橋岡に1番線から18時5分の連絡です。江別を伸ばすとおよそ28時間で次は終着札幌18時19分、札幌には午後6時19分が到着をしております。お降りの際は自宅ではまた足元にお気をつけください。ご乗車ありがとうございます。まもなく岩見沢4番線到着、江戸口が開いてまいります。
Connected Sapporo. If you plan to use the函館line down to Hotaru, Chitose line, or the Gakuin-Kochi line, please transfer here. Please make sure that you have all your belongings with you. Thank you for using JR Hokkaido Train. 为旅客，本列车即将抵达终点站房后，前往其他地点的旅客，请在此换乘小东方向韩广线、千岁线、学园中市线，请事先整理好自己随身物品准备下车。各位旅客，非常感谢您本日利用 JR 北海道，祝您旅途愉快。新線札幌より堺線が函館間小樽間や京都間140間の利用が中心にとともに空飛び口実に上手な右3번 확인해 주시기 바랍니다. 오늘도 저희 JR 홋카이도를 이용해 주셔서 감사합니다. 列車はあと5分ほどで終着札幌に向かいます。出口は駅から5番線に到着いたします。本日も車内にお忘れ物ございませんよう、そろそろお越しをしなくてください。札幌は住宅の中で緑に包まれる北海道の中心都市でございます。人口は192万人、91番移設が生活をしています。札幌は全国でも西の都市として知られています。市民には札幌と境内、北海道中旧本庁舎他の食べ物、歴史的建造物をはじめ、市民の憩いの場となります大通公園や丸山公園、道内第1号の国の天然記念物に指定された標高531メートルの大山が羊飼いとなっています。その他にも札幌の高崎市などでございます富士山など見どころがたくさんございます。また札幌と直接の海の川は38段には放出ができ地上159メートルの高さから札幌の街を一望することができます。食の雰囲気はしましょう。初めは中国札幌からの乗り換え列車をお願いします。総理、ここに札幌方面普通列車小谷行き3番線から18時36分、普通列車小谷行きが3番線です。途中ホテルホテル出港山形領順に変わります。快速エアポート181号小谷行き3番線から18時44分、小谷行きの快速列車は3番線です。多摩湖内市内登別方面ヘリ特急すずらん8号小谷行き8番線から18時44分、ヘリ特急すずらん小谷行きは8番線です。西札幌、北広島、三浦、千歳、南土佐の順に並びます。快速 A ポート184号、千歳空港行き、福村市の10分ほどの向こう側、6番線から18時40分。西千歳空港では快速列車は向かい側6番線です。B は上松原方面、普通列車千歳行き、6番線から19時45分、千歳から6番線です。また1つ線、新ホテル、石原動物公園、
通列車北海道医療大学行き9番線から18時10分15分。各駅列車北海道医療大学行きは9番線です。また地下鉄北北線東京線こういった方も乗ります。南北線お出かけ様が札幌駅西葛列車や東洋線お出かけ様は西葛列車をご利用ください。お忘れ物ございましたでしょうか。手持ちでお出かけの私の名前が書いてください。L1特急富良野長野エクスプレス旅行ご利用くださいましてありがとうございます。まもなく終着長野です。5番線到着、出口は右側です。足元の受付があります。特にお子様連れのお客様はお子様の手を離さずにお見いただきますようお願いします。これ次のご旅行もどうぞ準備をお送りいただきますようお願いします。